すげえ。おエイズ、さっき言ってた俺の仲間だ。ああ、こいつはどうも皆さん。うちの弟がお世話になって。な、面白いだろこいつら。
この辺でいいか。はい。でも手合わせって言ってもガチじゃないんだろ。俺はそのつもりです。先生の本気を引き出せるよう全力でぶつかっていきます。お願いします。